みってなんであんなに勢いよく出るのだ？実はさ、くしゃみの空気の速さって新幹線並みなんだよね。そんなに速いのだ？なんでそこまで出さなきゃいけないのだ？鼻の奥の異物を一気に吹き飛ばすためなんだよね。ゆっくりじゃ意味ないっしょ。へえ、でも目を閉じちゃうのはなんでなのだ？実は目を閉じるのは反射で、目玉が飛び出るのを防ぐって説が有力なんだよね。目玉が飛び出るってマジなのだ？実際には飛び出ないんだけど、体が念のため守ってるってわけ。マジで用心深いっしょ。新幹線並みの風を出しつつ目まで守る。くしゃみって控えめに言って神の反射だよね。面白かったらチャンネル登録、高評価お願いします。